ではですね、続いての曲、やまびこエンゲルベルガーエコーという曲を演奏したいと思います。これまで山々にアルプホルンの音が響きながら、街の中は教会の鐘の音が、至る所でこう鳴り響いているという非常に美しい景色をモチーフにした曲になりますので、ここにね教会はありませんけど、教会の鐘の音が遠くで鳴りながらアルプホルンの音が、山々に鳴り響いて、そんな景色を皆さんイメージしていただけたらいいかなというふうに思います。それではエンゲルベルガーエコーを演奏します。頑張れ。大きれいなとこ行って買っちゃうか。